失礼します。神奈川県警より来ました警部補の椎名です。タイマニカフルノービス。得意四課隊長岸辺だ。今回警察とタイマニカは1階と地下の出入り口を封鎖。得意四課で中にいるテロリストを制圧する。その上でお前たちが注意すべきことは一つだけ。得意四課はほとんどの隊員が人外で構成されている。四課の誰かが街に逃げたらテロリストが暴れるよりも被害が大きくなる。今回お前たちにはテロリストではなく四課と交戦になった場合に備えて隊員の特徴を説明しておく。ゾンビサメの壁の中やしどんな場所だ。ござに力悪魔の姿にもなれ。暴力の魔人。本来魔人になると悪魔の時よりも弱くなるが、こいつは魔人でも強すぎるから毒が出る仮面をつけさせている。何があってもこいつの仮面は取るな。なんだ悪魔か。雲の悪魔。普段は人間のような形をしている。人の姿に近い悪魔は人に友好的だが悪魔は悪魔だ。感触で人を殺すぞ。Watch my 9mm go bang.